大金持ち三菱地所です。あの丸の内を持っているわけですから、丸の内に入っている日本の大企業からチャリンチャリンと賃料が入ってくると。丸ビルですよね、あれを皮切りにですね、連鎖型って言って古いビルから新しいビルに移ってもらった上でドミノみたいな感じで、今はもう丸の内って高層ビル街になってますけれども、2000年以降に面積が2倍になっている。2倍、それでもまだ建てる、385メートルのトーチタワーですね。めっちゃでかいですよね。しかも太いんですよね。このトーチタワーが建つと、丸の内の面積の約 10% ぐらいになる、相当な広さです ですよね。まあ三井商のインセンティブっていうのは三井不動産に勝つっていうところなので、その対抗としてこういうでかいビルを建てたんだろうなと。あそこまでランドマーク性のあるビルだと、あそこは入ると思うんですよ。でもやっぱ周りのビルがね、本当に空室だから全体としてそんなにビル必要なのっていうところがやっぱり